うゆつでー。うゆつでー。今日は人狼 VS キツネの部屋にお邪魔させてもらったよ。準初心者とか久しぶりだな。準初心者とは名ばかりで一番レベル高いと思ってるからな。強人かよ。妖術師進行なので妖術師やりたかったんだよね。誰だよ私の妖術奪ったやつは。おはよう。おはよう。おはよう。280かな。ロケじゃないんか。ロケは女王部屋と逆村ぐらいじゃね。落ちるんじゃねー。初動の印象が大事なのに。どうやらちゃんが妖術師の模様。一匹見たのか。一匹引いたから伏せる妖術しよう。なんで妖術対抗出ないん。まあ破綻しやすいからな。一匹占いじゃなかったらまだ一匹回避あったが、もう黒猫回避しかないぞ。強心者から一匹は見えないし、一匹も一部しか見えないもんね。うんこれって乖離指定出す。狼引けるかもだけど。仮指定なんていらなくね。狼見てるんだしちゃんの一本でいいね。カミングアウトする。リレーみたいに。ジェシカは闇鍋の住人かな。逆村みたく進行が確定すれば一本指定だと思ってたけど。リレーもいらない。普通に殴り合ってほしいかな。まさかの全殴り方針。逆村みたいに指定して回避してではないのね。よく考えたらこれが普通か。ということで今から初日の釣り先が決まるまでノーカットでお届けします。なぜならちゃん、狼ともに初日に陽子陣営に目をつけたから。みんなは誰が陽子陣営かわかるかな。全殴りみたいな感じでいいんです。ちなみに黒猫って貫通する。黒猫は対抗があれば残り5人ぐらいで新規り釣りが望ましいと思うが。嘘、回避するよ。わかんないです。適当に全殴りでいいですか。黒猫って狐持ってけるよね。この辺は進行論や役職の能力の確認が多いな。持っていける。おけみ。メアリーは勝手に喜んでる感じがザキクロっぽく見える。アンナのその発言がこちらにはザキクロに見える。てかそんなに延長すんのね。キューしたぽいな。みんなが何も言わんから言うことがないんだけど。ログ見てんじゃね。ザキクロ。ザキクロって人狼用語じゃないんか。確かにちゃん持ってかれる可能性あるな。キツネっぽい位置ないんだよな。今んとこ進行の話しかしてないし。フランク不安としてるな。アンナは印象いいね。方針、基本的に殴り合う。そして僕が喋ると透ける可能性あるのでこれ以上は喋らない。黒猫は釣らない。カッコ2回目。黒猫対抗でたらおもろ。ジェシカがなぜリレーの話出したのかよくわからないとだけ言ってみておく。単にわかってないだけでは。ミカが喋ってほしいぐらいかな。あとは。ミカ？本当だ全然喋ってないね。市民陣営何人いる？ジェシカおらぬよ。動揺してないとこあんなひきつねらしさはある。個人的にリレーの提案してたジェシカが一番怪しいかな。しかしてるように見える。まあ知らないけど科目1にキツネかな。それなら仮して言ってたショーンも同様だと思うがね。一匹引いてて余裕あるので時間ギリギリ。リレーは闇鍋で進行がいない時に役職を開示する人を決める方法だね。部屋主がロビだとする。ロビが一人選ぶ。マイクがまた一人選ぶ。この三人で役開示すること。対抗出たらここに一陣がいてるねってなる。狼をふかしたくないこの部屋でリレー提案は変だけど、ジェシカは分かってないだけだと思うのにそんなに引っかかるかね。逆村やってるかやってないかの違いじゃない。黒猫一匹回避で進行するか。気になる位置はフランク、ニック、ショーンだが。メアリー棺だと思う。ちゃん持ってかれてもだるい発言とかから。ジェシカは本当に進行わかってないだけに見えるかな。自分も進行論わかってない。初日で狐連れたら、すごいな。
強人強心釣られる時ってどっちなのか、すかしてからの方がいい？でもあっても廃墟者かな。キツネがそんなリスキーな動きはしてこないと思うし。まあ目は黒川っぽいよね、確かに。あんな、マリアンヌは雑黒流行り。ま、許してちょ。可愛いから許す。よくわからんけど黒猫貫通しても、妖術より狐側釣れる可能性高いんだし、対抗に笹灰とかだったらめんどくさいかなぁとは思う。ショーンは黒猫読み。メアリー、その理由開示してください。あ、普通村っぽいなこれ。ちゃんと思ってることを伝わるように言語化するんだよ。なんとなくじゃダメですか？それだと科目1に入るからダメです。考察考察。まあでもやっぱジェシカ怪しむところよな。塗りやすいところに塗ろうとしてる感じ。それを伝わるように言語化。味方しかに分かってなさそうではある。言うて私も分かってないけど、ただ安直に科目気味1に狐いるとも限らん。かえって多弁の可能性もある。マリアが今のところ潜伏艦長やる気がする。両子陣営3人いるのだから全員科目、全員多弁とは限らんやろ。断片的な殴りは生産性がないと思うので。ニックは普通村の住民か。ジェシカ的な狐1ある？勘でいいので、フランクはメアリーに何も言ってこないね。これでニック一匹なら笑う。ショーンは進行論の話が多くてどちらとも取れない。名前挙げて殴ってないのはちょい気になるかな。マリア、フランク、ショーン、同一で差別化しにくいかも。ジェシカは分かってないから廃棄な気はする。まあ、ちゃんが一匹特定したなら勝てるだろ。進行の話しかしてないのはだいぶ狐要素にはなるよな。フランクな。この辺だけ見ると狐っぽいんだが。妖術確定すんの？あ、フランク狐じゃないや。手のひらクルー。あの言葉狐チャットにいたら出てこないわ。今回の配役だと全員狐チャットにいてるからね。これがささやく廃墟者の代わりに配信だったりしたら狐もあるけど。まあラインは見えるし、雑でも狐1提出するのは大事だな。一匹以外釣ればよい。なんかみんな怪しく見える。楽しそうだなジェシカ。難しいな。難しい。手のひらクルーって思われやんようにログ書くのがむずい。手のひらクルーは一気に怪しく見えるもんな。味方がの科目黒っぽいな。もう一度手のひらクルーしていいか確認。これは黒側だな。最初にしっかり上までログ確認しないとダメだよ。下の方は狐臭かったんだもん。メアリー、狐塗りってよりは自分は廃墟者として見てるって話なんだよな。狐がこんな動きはしないだろうから。マリアはなんか黒位置しか上げてないからヘイト買いたくないのかなーって感じする。マリアンヌガちゃん持ってかれる懸念してんの、これどっちだろうな。パッと見非狐だけど。ニックハゲシカへの考え方は私と違うけど、積極的に議論動かそうとしてるのは印象いいかな。ショーン正直キツネ息わからん。延長キモ。ミカ一匹じゃなかったら占い1になるし、一匹じゃないならまくってほしいんだが。エマはログは多いけどちょい同調な感じもする。マリア、ショーン、エマあたりかな。個人的に初日釣りたい位置。ニックはキツネじゃなく笹灰探してるの？感はある。ちゃん進行に従えば、勝てるだけかな。ミカが一匹にしか見えん。エマの話結構出てたな。メアリー釣りでログ見るのやめてたや。アンナは今日はいいかな。正直ニックしか気にならん。
ミカのログがかなり薄いんだよな。色落ちしない。もう少し話してほしいな。ショーンの黒猫対抗者差配がめんどくさいってこれ黒で取っていいのかな。明らかに殴り合ってる位置でもあるのでショーン生かして占ってもいいと思うけどね。1分前。ジェシカは怪しい位置上げてほしいかも。二人出した方がいいかと思ったので今はなんとなくニック本命で。候補絞れない。メアリーは釣りたくないからマリア、ミカ、フランク、ショーン、アンナから誰か釣りたいかん。エマそうじゃない。初日の動きとしてジェシカは廃墟者じゃないの？ってだけで廃墟者だけを探してるわけではない。ミカまくってくれんかね？じゃあ少し早めにしますね。やっと終わった。長かった。妖術芸だと思ってたからな。ジェシカは誰を釣りたいの？ごめん寝てた。わら。フランク感覚では釣り希望エマニック。平和な部屋だな。誰も怒らない。ニックつらんでも占ってほしいかも。寝るの早い。21時頃だったかな。ま、それだけ残すわ。運感だけど。マリアンヌかな。ジェシカ本指定。ジェシカ回避がなかったので。ジェシカはなんだろうね。ニック噛めるのか。え？噛まれたね。え？どっちに？そんな神位置じゃなくね。あんな釣られるのか。ナイス。おはよう、おはよう。ミカキツネ。ミカ一匹違ったんかい。ミカキツネなんかい。時短よろしく。メアリーそれ。時短よろしく。ミカと違うとこ噛んだのか昨日。エマキュービ、エマキツネ昨日から知ってました。よっしゃこれで終わりだな。あれ？終わらないじゃん。ニックでしょ？ミカでしょ？エマで陽子陣営さんでしょ？ニックはささやく廃墟者です。なんで終わらん？狼が1だから残り2人にならんと終わらんやろ。あ、そんな当たり前の仕様抜けてたわ。終わんなかったのでめっちゃビビった。よかった同士がいた。それ、わら。メアリーそれな、わらわら。え、続くの？ってなった。よかった勝てたわ。ということで、ヨーコ陣営は、ニックさ早く廃業者、エマキュービのキツネ、ミカヨーコでした。一匹はフランクだったね。そりゃメアリーに絡まれても余裕ありますわな。ショーン黒猫もあってたしなかなか良かったのでは？メアリー、マリアで黒猫だと思ってしまった。ショーン黒猫はわかりやすかったけどな。ショーンしか黒猫の話してない。回避出ていいか気になってたんだろうね。私ショーン黒猫だと思ってたわ。よくわからん。メアリーそれな。メアリー、アンナ、マリアンヌの狂人トリオ仲良し。ショーン部屋立て粘ってくれてありがとう。一度爆破したからな。立てる気力ないのでありがたし。じゃあまたね。